本会議では一般会計の総額で過去最大となるおよそ1719億円の新年度当初予算案など43議案が提案されました。予算案では多摩湖公園のライトアップといった市のイメージアップを図るシティプロモーション推進事業など高松ブランド向上への関連予算としておよそ1億円が盛り込まれています。提案理由の中で大西市長は厳しい財政状況の中人口減少などに対応するにはこれからの10年が重要だとした上で次のように話しました。目指すべき都市像、人が集い未来に躍動する世界都市高松の実現に向け各種施策を効果的に実施する予算を編成したところでございます。3月定例高松市議会は今月25日まで開かれ7日から代表質問が行われます。